治った？治った？治った？これ治った？いらっしゃい。どうしますか？大中ってやるんですけど、大はい、細かい方に200円ですね。映像見れてる？よくわかったじゃん。ラグいわ。ベロリスデンコだ。ラグ。ラグすごい。入り直して。
張るよ。あれ治った、みんな治った、電波治ったかな、治った、治らん。かけてくれんかったよ。あ、かけてくれんかった。ケチやな。なったな、俺の。ナスビ、もうラグがすごい。1、2、3、4、5、6、7、8。ダメだ、ラグ全然ダメ。
る？お好み焼き、あ、違うか、卵入る、治った、治った、まだ、え、まだ、今だいぶいい、ゼロリス天候だ、ダグダメ、全然ダグ、これ直し、マリオって普通に携帯これ他の枠見れる、重いと重くない、重くない、もう復活してるから、これ直せばいける、声聞こえる、あ、治ってる、治った、ナスビボコ投げ選球、治ったかな、やっと治った、いけた、ああ治った、やっと治ったわ、オッケー、やっと追いついた、オッケーオッケー、やっと電波治りました、ありました、すいません、あ、やっとちょっと落ち着きましたね、今屋台の近くで腹ごしらえしてました、腹ごしらえで今お好み焼き食べてました、ここで3人がどうしてるかだけ聞く、いや、すごい渋滞だから合流もナイスポチ5個選球、あープチありがとう、ありがとうね、だから花火だけ奇跡的に電波良かったよ、持ってるよね、花火だけちゃんと奇跡的に、あ、持ってるわ、ゆうさん、午後選球総合1位までどれぐらい、今日は取りたいな、あと2万ポイント差追いつけるね、人島なくなるかも、もう、無人島行かないかもしれない、もうくだらなすぎて揉めてる、ずっと、はい、チェリコ5個選球ありがとう、誰々はもういらないとかいるとかくだらないでしょ、うん、だから誰か行かないとかやるんだったらもう行かないって言った、うん、みんなで行くって話がもう誰々はいらないとかってくだらないやん、うん、人が増えると、だから雅じゃまとめれないよ、申し訳ないけど
まとめる器ないもん。うん、雅くんじゃ。でみんな個性が強いのにまとめれない。ちょっと髪だったら真っ赤しかつけない。自分の感情だけだもん。自分の感情で何ともならない。2年前もね。どこの？もう12時まで待ってくれるんなら3人みんな帰ろうか一緒に。海岸より1個違うのやつ。それでよくない？でも送るわ。みんな送ってほしいとこに。もうそうする。で自分らじゃ何もできない。あら、どうしたの？揉めちゃった？どうした？何があったの？器のことで。ちょっと時系列説明して。みんな叩かないで聞いてあげてね。まずは花火大会、まあ、時間ごとにちょっと配信するのを決めてて、なんか次上がれて、まあ、リスワンを取るために、うちの3人で協力してたりして、それで、ちょっとそれで、聞こえない。ちょっとおいでこっち。場所取りしてよって。もう一回始めから。場所取りをしようと。もう一回始めから。リスワンのことでちょっと揉めちゃって、で場所取りでちょっと揉めた時に、あ、揉めたんじゃないや、リスワンのことでちょっと揉めちゃったのが今喧嘩の原因で、でそれがちょっと場所取りして、花火大会で、あの後でまあできれば合流できたらいいよねって、じゃあいいところ取っとこうかって言った場所がちょっと電波がすごい悪かったんですよ。それは傷、ちょっとそういうの考えてなくて、でそこでまあ私も時間決めてたから、じゃあ頑張ろうって。叩かないで聞いてあげてって言ってるじゃん。話聞けよまず。これ で頑張ろうって言ってて、で、あの配信がちょっとつけるわってなった時に、まあ、ちょっといろいろ電波問題でつかなくなっちゃった。そしたらポチャがすごいしょ、俺やりきって、もうリスワンいいや、ブワッチもいいわって言って、それがちょっと私がピキっちゃった。ピキっちゃったの？なんでみたいな、一緒に投げ出すのが、え、はい、っていうのが、てか原因でちょっとちっちゃいこと、電波でもう嫌になっちゃって、投げ出してこれで揉めたってことね。みんな一生懸命応援してたんでしょ、一日ずっとポチャのリスワンを。そういうことね。いや、ポチャとりあえず迎えに行こう。どこにいる？連絡がつかなくて謝って。ポチャの配信ちょっと見て、ちょっととりあえず迎えに行こう。で、今日最終日だから、どっちみちやらなかった。南も肌やし指だから。で今度はここで大事なのが、これで判断するんじゃなくてポチャの話聞こう。そっから判断しないと。じゃまず探しに行こう。どこにいるみんな？ストレス溜まってたんでしょ。でちょっと私が息抜きにもういいやってなって、トイレとご飯とさお酒買いに行って帰ったらもういなかった。いなかった。今どこにいる？でホテル取ってない？今日でも泊まる。泊まる？静香は？どっかに泊まろうかな。どっかに泊まろうかなって。今話し合って。今揉めちゃったんで。静香、あのとりあえずポチャ迎えに行こう。マリオ、ポチャ見て配信。ポチャ配信。俺はもういいよ、帰るよ。
メントしてあげて、ポチャに譲らず自枠つけたってポチャちゃんがやってたって別にイベントやってるんだからつけてもよくない？違う？うん、別にみんなつけたっていいんだよ、目的があれば。それを叩くのがおかしいんだよ、リスナーも。みなみちゃんも最終日なんだから、うん、何つけたからってそこまで叩かれるのって話だから、おかしいでしょ。そう、リスワン踏めばいいもんね、なんとか、うん、で踏んであげてって何回も言ってるのにずっとコメントで攻め立てるから、みなみもストレス溜まるんだよ。違う？そういう感じでしょ。でストレス爆発したんだよ、みなみ。みなみも頑張ってうまくやってるよ。でポチャもポチャなりにうまくやってるから、リスナーが誰が悪いって一人を決めてね、叩きすぎなんだよ。違う？誰か先般を見つけないと気が済まないでしょ、リスナーさんも、うん、誰が悪いとかじゃないと思うんで。初めてこうやってねコラボしてそれなりの閲覧抱えるの初めてでしょ。それはうまくできないよ、俺がいないと。さばけないよ。え、のアイリスさ、お気をしたことあるよ。そっか、あれでしょ、タバコ。でもよくやってよね、もう俺がいるから大丈夫。いないと無理だもん。ポチャ迎えに行こう。とりあえず空調作ったっつって、俺忙しかったし、撮影。どこがわかる？どこがわかる？今、こっち来てもらってます。こっちに向かってる？移動しない方がわかりやすい、うん、で、リスナーさん、ちょっとながらでやるから、ちょっとイベント応援してね。総合1位いつもと変わってくるよ、臨機応変にやるから。まずランダムアイテムください。うん、でまあ泊まるなら泊まるでいいけど、俺はもう帰るで。喉乾いた。静か、飲み物買ってきて、お茶。はい、うん、何人分？え、何人分？お茶飲むか、いや酒飲むか、何飲むんだ、うん、ビール。マリオ、お茶買ってきてあげて。はい、うん、金やるから。ってことは、ね、ちょっと合計で2本、合計で3本やないか。お茶2本のビール1本や。あと自分の分も買っておいでや、うん、ジョナサンに向かってる。ジョナサンってこっちじゃないよね。こっちか。ジョナサンもっと行き過ぎて、それ屋台見えてくるから。大丈夫、綺麗な花火ありがとう、姉ちゃん。抱きしめてあげようか。ん、どうやったな。どうやってるよ。俺は守ってあげる。お前悪くない、大丈夫。みんな優しくしてあげて。昨日からずっと頑張ってるから、叩かないで。かわいそうだろ、うん、一生懸命やってるからね、叩かないであげて、うん、ヤジウマリスナーも多いから、そういうサイトだから。みなみ頑張ったよ、うん、偉いよね。一番気使ってたんちゃう？違う？うん、一番バランス考えて頑張ってたんじゃない？しっかりしてたんじゃない？で海水浴も良かったと思うよ、俺は。メンツは一瞬弱いかなと思ったけど、結構盛り上がってたから、みんなよくやったよ。で静かもいい仕事してるから、
相撲セクハラツイートって動画見てみな、勃起なんかしてないから。みんな頑張ってたね。いやあれ胸触ってるとか、おっつけね、おっつけ、おっつけないと相撲って勝てない。おっつけないと、ちょっといい、え、ポちゃんそのまままっすぐね、まっすぐ。リスワンってもう取れるんでしょ、簡単に。敵いないだろ。俺といれば取れるんだよ、リスワン。うち取れるよね。どれぐらい差なの？ポちゃんはまだ？スワンはひどんな。なんかだいぶ遠くまで歩いちゃったみたいな。だいぶ遠くまで歩いちゃったって。どこにいるの？ジョナサンの方が、それがこっちから向かってんのか、こっちから向かってんのか分かんないから。方角が、これ背景で分かるか。左手になんか見えるな。画質ももうもうダメだね、アングルも。これ特定できる？逆に位置情報送ってもらえない？ポニョちゃん、俺に位置情報。多分携帯入れないんじゃないかな。携帯を、これ右側になんか見える。配信棒にもつけられないから。これ間違いなく向こうだわ。向こうですか？うん、間違いなく向こう。あ？買ってきた。一回止まって周り映して。拾わないね。